はい、皆さんこんにちは。明けましておめでとうございます。ということでですね、最近はもっぱらひたすら自分と向き合えるおうちクローラーにハマってるんですけれども、ミニッツ 4x4 ももう少しボディのバリエーションが欲しいなと思い始めたんですよね。で、最近だとランクルが新しく発売したり、もちろん今ある車種もすごい魅力的なものは多いんですけど、あわよくばミニッツレーサーみたいにたくさんいろんなボディから選べるといいなと思うんですよ。そこで私考えました。このルミコンのサイズがおおよそ24分の1なんですよね。で、このミニッツ 4x4 のホイールベースが 120mm なんですよね。ということは 120×24 して出てくる数字2880なので、2880mm のホイールベースを持つ実車、またはそれに近いホイールベースを持った実車の24分の1サイズのプラモデルのボディをうまいことやれば、このミニッツ 4x4 に乗せれるんじゃないかなと思って用意しました。こちら、はい、ドーン、青島文化共済社、いわゆる青島ですねから販売してるこのデリカスペースギア、こちらを選んでみました。このパジェロ譲りの 4WD& 足回りを持ったミニバンというか RV というかっていうですね、メイン車ですよね。今でもファンが多いマシンだと思うんですけど、このボディがミニッツに乗ってたら燃えるやんということでやっていこう。てかそもそもちゃんと合うのかどうか一回当てがってみましょうか。ちょっとボディの方が幅が狭いかな。あとはバンパーも取らないといけないっぽいけど、でも頑張ればいけそうな気がする。よし、やっていこう。はい、ということでボディできました。で、今回ですね、ベースがこのプラモデルなので、スケール感というよりも脱落防止重視でエポキシ系接着剤&こういった部分ですね、ちょっとはみ出し上等仕様ではあるんですが、いい感じにできたんじゃないかなということでですね、あまり近くで見ないでください。で、搭載方法はですね、プラ板を切ってヘアアイロンで温めて曲げて、この穴を開けたところにタムテックギア用のピロボールをつけて、ミニッツ 4x4 のボディキャッチにカチッとさせるようにしていました。今回作ったこのステーもエポキシ系の接着剤でガッチガチに固定しました。で、今回使ったプラ板は 1mm の厚みのものなんですけど、ヘアアイロンで熱を加えるとすごいふにゃふにゃになって簡単にペロンって曲がってくるんですよね。ただ、かなりここ熱くなるので、やってみたいっていう方はですね、やけどしないように気をつけていただければなと思います。ということで、このボディやってみよう。サイドシールの内側もうちょっと削った方が良かったかな。あ、でもいけそうな気がする。お、いけた。おー、いけましたね。こんな感じ。結構いい感じじゃないこれ。ちょっとですね、あれがもうすぐ来る予定なので、あれが来たら使って走らせてみようと思います。来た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 、はいドーン。フリースタイル RC の新製品トリックビーム、これもねすごい面白そうだったんで買ってみました。階段セクションとビームセクションがあって、このビームをひっくり返しても取り付けができるので、色の難易度を自分で作って楽しめるっていうね。しかもですね、このビームもう1種類ついてくるということで、デリカちゃんカモン。はいドーン。まずはね、ちょっとビームを差し替えて、このまっすぐな橋で行ってみよう。はい、完成。行ってみよう。おー、ちょっとこれデリカめっちゃかっこよくない？お、滑っちゃう。なるほど。この階段のギザギザにうまくタイヤを当てていく感じで。よし、来たー。
階段セクションなんとかギリギリ登れたんだけど、フロントタイヤがね、ビームに対してめっちゃずれとる。いけるかな。うわー、一本橋めっちゃ怖い。一本橋、二本橋、結構怖いよ。怖い怖い。よし、階段セクション抜けたぞ。あと落ちないようにバランス取りながら。よし、来た。あとは下るだけ。左リアタイヤが宙に浮いとる。というかこれボディがプラモデルベースだから転倒は避けたい。まずいまずい。すごくアクロバティックな体勢だね。いくか。よし、来た。めっちゃドキドキするなこれ。いやー、まっすぐでこんなドキドキするんだね。次はこれを裏返してこの波状路こっちで行ってみようと思います。差し込むだけだから簡単だね。よし、オッケー。よっしゃ、行くか。いきなりめっちゃ怖いな。ちょっとこの落差というか左右のギャップがめっちゃ怖い。タイヤ幅ギリギリだな。怖っ。なるほど、ちょっとコツをつかめてきた気がする。左右で上に来るタイヤをタイヤの中央にしっかり乗せる感じ。お、いいじゃん。わあ、スロットルちょっと強く入れすぎちゃった。から登れるかな。お、来た。いやー、なんかいけそうなのにいけない。次の段差を見越してアプローチしていかないといけないのがすごく難しい。もう少しだ。頑張れ。いやー、いけた。達成感すごいな。じゃあ次にもう一つのビームパーツで遊んでみようと思います。はい、こんな感じ。さっきよりね結構ギャップが高いんで、こんな感じ。めっちゃ怖い。ちなみにこの階段セクションなんですが、ステップパーツが7枚あるんですけど、全て形が違うんですよ。で、ステップパーツに1から7まで番号が振ってあるんですけど、番号通りに並べても OK だし、並べなくても OK だし、このパーツもひっくり返して使えるので、難易度をいろいろ自由に変えることができるんですよ。いろんなパターンで楽しめるっていうね。ということで、やってみましょう。このビームの前半セクションは割とスッといけそうな気はするけど、どうかな。おー、怖いな。すごい、めっちゃなんていうの向きがセットバックがずれてるみたいになってる。後ろタイヤばっかり見てたら前がギリギリになっちゃった。これ4輪どこにあるかしっかり見ながら行かないと危ないな。よし、来た。うわ
し。じゃあ次にですね、このパーツ、このビームパーツを片方だけひっくり返してやってみようと思います。これをひっくり返すと、ここのギャップすごくないですか？いけるかな？これでいってみましょう。足がすごい向きになってる。かっこいい。おお、こっからですよ。いけるんかな。うわー、めっちゃ怖い。うわー、怖いね。どうしよう。どうすればいいんだこれは。めっちゃ落ちそうなんでクッション引いてもいいですか？いやー、これめっちゃ怖いぞ。てかこれ、この穴、これ使ったらいけるんじゃないかな？いや、無理かな。ちょっと行ってみようか。そんなうまいこといくんかな。おおほほほほほほほ。登れるかな。あー、いかんいかん。ちょっと行こう。もう行く。行ってみよう。もう一回さっきのあの穴を使う作戦で行ってみようかな。いやでも狙ってできるもんなんかな。ここまではいいよ。ただこっからなんですよ。ゆっくり行っても落ちそうだから、ちょっと勢い任せに行ってみよう。うそ。あーいやでもちょっと今いけそうだったよね。いやー、悔しい。あー、全然いける気がしなくなってきた。最高。あ惜しい。おーいけるのか。あー、悔しい。どうしても行きたい。合流しでなんとかいけた。めっちゃ嬉しい。はい、まだパターンは他にもあるんですけど、ちょっとここがおそらく限界でしょうということで、今回はここまでにしていこうと思います。ちなみにこのアングルマウンテンノースアルプスの真ん中を外して、このジョイントパーツを4個ともこのトリックビーム付属のジョイントに変えます。で、トリックビームから階段セクションを外して、これをこうするとアングルマウンテンノースアルプス with トリックビームになるんですよ。この高さでさっきのやるのマジ怖いでしょ。はい、ということで今回の主役はこのデリカちゃんですね。で、フェンダーアーチ削ったりはしたんですけど、サイズ感的にはすごいジャストフィットしてくれて、で、実際走ってる感じもすごいナチュラルすぎて、途中からですね、私自身このボディを作ったって忘れてましたね。で、ちょっと思ってた以上にこのトリックビームがだいぶ面白くて、このデリカちゃんには結構無理をさせてしまったんですけど、部品が取れることもなく、そうしたんで傷がちょっと不安だったんですけど、ガスってなっても全然ね、傷もついてなくて、ひとまずですね、満足です。やっぱこうリフトアップするとかっこいい車って他にもたくさんあると思うので、ぜひですね、皆さんのオリジナルミニッツ 4x4 ボディを旧 Twitter 元井 X で見せていただいて、ミニッツ 4x4 だったりミニクローラーがもっと賑わってくれるといいなと思います。いやー、楽しかった。終わりー。